唐津市被前町の大浦の棚田から見た伊万里湾と、色橋マクスク公園の岸壁から望む、湾大伊万里湾は、玄海灘の南西部、佐賀県と長崎県にまたがる湾である。沿岸は、佐賀県伊万里市、唐津市及び、長崎県松浦市に属する。北松浦半島からさらに突き出た、松浦市西部の星下半島と東松浦半島に挟まれ、 松浦市の太貸と高島で湾口を塞がれた海域である。湾内には多くの島があり、このうち太貸、高島、福島、飛び島が有人島である。また、佐賀県本土と福島との間には多数の無人島があり、色は島と呼ばれる継承地で唐津市被前町に展望台がある。湾には久川、佐与川、有田川、伊万里川など多くの川が流入する。 これらの河川によって湾内には土砂が堆積し、特に有田川と伊万里川が流入する湾オーブには干潟が発達する。干潟の生態系も残り、貴重なカブトガニなども記録されている。湾オーブにはかつて干潟だった埋め立て地や干拓地が多く、港湾設備、工場、水田が広がる。湾に架けられている橋としては、東岸の伊万里市八十町と福島の間に、 福島大橋が湾王の狭い部分を横切る伊万里湾大橋がある。さらに、唐津市秘前町と高島をつなぐ高島秘前大橋が建設され、2009年4月18日に開通した。ありがとうございます。